どうも、メルマです。本日の動画はですね、4月の9日から販売開始の GU とアンダーカブのコラボレーションですね。こちらの方を事前に前回のチェックしてまいりましたので、自分の目から見てですね、今回買った方がいいアイテムっていうのと、今回見逃してもいいかなって思うアイテムの方をまとめてきたので、そちらの方ですね、レビューしていこうと思います。で、今回はですね、やっぱ4月の9日から販売開始したところで、少しでも参考にしていただけたらなと思ったので、急ぎで動画を作っておりまして、言い間違いだったりとか言葉が詰まったりとか、そういうところも普段だったら切ってるんですけど、で今日はね、もう少しでも早く情報をお届けできればと思って、まあ、このスタイルで達成しておりますので、よろしくお願いいたします。なんで事前にチェックできたかっていうところなんですけど、あのですね、こちらの方なんですが、あの、ね、原宿に GU さんのお店があるんですけど、こちらの方に今回のコラボレーションラインが全型展示されてまして、で見てきたんですよ、全型で。実際試着もしてきたんですけど、でなんかね、他の YouTube チャンネルさんでも、あの、中の様子を撮影してたので、なんか一応ね、自分も確認したんですよ、GU さんに。なんですけど、なんかね、店頭の撮影を YouTube でアップしちゃいけないってことだったので、今回の動画でアップすることはできないんですけど、全部ね、事細かにチェックしてきたので、あの、参考になるような内容をお話できるんじゃないかなと思っております。ではですね、もう、あの、前置きは以上といたしまして、今回自分的に見ておすすめのアイテムと見直してもいいアイテムなんですけど、まずおすすめの方からお話ししていこうと思います。いやね、結構、まず全体感見た時に思ったのが、めちゃめちゃ物良かったですね。自分も、あ、いいなって。で、質も良かったんですよね。で、その中でね、特におすすめのものとかを、触れていこうと思うんですけど、まず一つ目。これ、マジおすすめだなって思ったアイテムなんですけど、ミリタリージャケットになります。あのね、何が良かったかっていう部分なんですけど、質がめちゃめちゃいいっていうところで、あのね、裾の部分がね、切りっぱになってたんですよ。あのね、商品画像だと、あんま分かりづらいんだけど、裾がちょっとフリンジっぽいというか、ほつれたような感じになってて、雰囲気がすごいあるアイテムだったんですよね。生地感自体もしっかりしてて、で、このフロントのポケットも立体ポケットなんですよね。だからただの貼り付けてるとかじゃなくて、マチ付きのしっかり立体ポケットだったので、デザイン的にもすごいコストのかかってるものだなっていう印象ありましたね。なんですけど、コラボ感っていうのはめちゃめちゃ強いものではなくて、なんか他のブランドからリリースされてても全然良さそうなものというか、っていう雰囲気なんですけど、ほんとアイテム単体としてクオリティが高かったので、これはすごくおすすめなんじゃないかなと思っております。カラーはね、ブラックとベージュかな？二色展開なんだけど、どっちの色味もかっこよかったですね。これ実物見たらびっくりする方すごい多いんじゃないかなと思うので、あの、人によってはね、オンラインでしか買えないって方いらっしゃると思うんですけど、ぜひこちらね、あの、実物チェックしたら、もう4990円なんですけど、それで買えないようなクオリティになってるので、少しでもね、この凄さ体感してもらえると嬉しいです。次に自分がいいなって思ったアイテムなんですけど、パジャマになります。事前の自分のコメントでも言ってたんですけど、特にあのミッキーのやつ、あの、こちらのアイテムになるんですけど、このパジャマは実物めちゃめちゃ可愛くて、あのね、シャツだけで行ったら、普通に外に着て行っても問題ないぐらいのクオリティというか、あのね、やっぱ、普通にパジャマとはなってるんですけど、落ち感のような素材になってるので、ちょっとした総柄シャツみたいな雰囲気で着れるようなアイテムでしたね。あの、アイテム的にはね、もちろんパジャマってことなので、ルームウェアでご着用いただくようなアイテムなんですけど、柄めちゃめちゃ可愛かったですね。いや、これが3490円でしょ。こう、自分自身も、これはちょっとゲットしたいなと思ってて、今回、その展示サイズは原宿の、その GU さんでは、もう展示だけなので買うことはできないんですよね。なので、自分もね、4月の9日が、これ買いに行こうかなと思っております。そうぐらい可愛かったですね。で、次に良かったアイテムなんですけど、コーチジャケットになります。あのね、普通にコーチジャケットって、あの、乾燥的な素材で作られるものが多くて、ほんとナイロン素材だったりとか、ポリ素材とか、そういうもので作られてるんですけど、今回の GU とアンダーカブのコラボのコーチジャケットに関しては、あの、素材的にもね、すごいチープ感が全く感じなくて、程よく張りもあるし、まあ、で時期的に4月か、今4月の、今、なんだ、上旬か、なんですけど、ほんとまさに今着れる肉感というか、で、あの、秋冬に、だったら、中にスウェットとかパーカー着込んでいただければ、通年着れるようなデザインになってるので、すごく良かったですね。で、GU さんのホームページで見るだけだと、バックの部分が見づらいんですけど、グラフィックが入ってて、この柄自体が問題ない方、その、
気に入ってる方であれば質は全く問題ないので、ぜひねこちらチェックしてもらえたらいいんじゃないかなと思っております。値段も4990円で、世間のコージャケットの値段の中で言えば特別安いものではないんですけど、お値段以上のクオリティっていうのが全然表現されてるものなので問題ないと思います。次に自分がいいと思ったものなんですけど、レザーライダースですね。アイテムで言うとこちらになります。これなんか事前に別の GU の動画出した時になんか GU から出る PU 素材ってすごい安っぽいんじゃないかとか、そういう心配されてる方が多くて、自分自身もねそこ思ってたんですよ。なんかすごいチープなんじゃないかなとか安っぽいかなと思ったんですけど、実物はね割としっかり手触りとかもなんかぬめっとした感じというか、本がこれどちらかというと素材で言うとねラブレザーかな、ラブレザーに近いようなしなやかな素材の PU だったんですけど、すごい良かったですね。やっぱその柔らかい PU 使いのアイテムだからこそ、ビッグシルエットにしてもなんかゴワッとしないというか、これが PU だとしても本場だったとしてもあまりにも肉厚なレザーライダースだとどうしても形状がしっかりしてしまうので着られた印象になってしまうんですけど、柔らかい素材というところもあってその体のラインに比較的沿ってくれるというか、そういうところがあるのでこのデザインが大きくなっても着やすいアイテムにはなってましたね。ただ唯一のポイントで言うと、これ後ろにね背面にプリントが入ってて、文字で1です。なんかロゴみたいなものが入ってるんですけど、それが気になる人と気にならない人が出てくるので、気にならない人はめちゃめちゃおすすめなんじゃないかなと思っております。今回の GU とアンダーカバーのコラボレーションに関しては、全体的にパッチだったり、ロゴだったり、そういうものが入ってるので、好き嫌いっていうものは激しく出るアイテムなんじゃないかなと思いますね。あと次におすすめだなって思ったものは、T シャツシリーズですね。いくつかの柄バリエーションがあって結構あったかな。ビッググラフィック T シャツってものになってて、あそこら辺のアイテムは生地感も微光沢、程よく光沢もありつつしっかり厚みもある素材だったので、グラフィックさえ気に入ればクオリティとしては値段が1690円で買えるラインナップになってるんですけど、絶対満足いっていただけるようなものになってるんじゃないかなと思います。どうしてもね無地じゃないからグラフィックの好き嫌いが分かれちゃうんだけど、物としてはめちゃめちゃ良かったですね。次がラストかな。これいいんじゃないかなと思ったアイテムなんですけど、シャツのアイテムになるんですけど、ファティーグシャツですね。アイテムで言うとこちらになります。これがですね、2990円ってことなんですけど、そもそも柄がな、柄自体が鴨柄なんですけど、すごい気の利いたものになってて、アップで見るとすごい分かりやすかったんですけど、商品ページだと分かりづらいかな。宇宙船が鴨柄になんか乗ってるようなグラフィックで、このね、この宇宙船って結構いろんなアンダーカバーの中でも使われてる柄というか、あれ、バレンティノとのコラボも確か使われてたかなみたいな。柄的にもね、カモ柄はそもそも着ない人にはお勧めできないんですけど、アイテムとしてのクオリティもすごい高かったですし、柄もすごいね、でもよそのブランドではなかなかないようなものになってるから、これ普通に可愛かったですね。で、もちろんね、GU とアンダーカバーのコラボレーションラインだからしょうがないってことはあるんですけど、アイテムによっては GU っていうロゴがしっかり前面出てたりとか、パッチの部分がね、結構わかりやすくて、それを嫌がる人もいると思ったんですけど、このファティーグシャツに関してはそういう要素がほとんどなかったので、GU バレしたくないとか、そういう方にはよりおすすめなんじゃないかなと思いましたね。全体的にはやっぱ良かったですね。なんかどっかの、インタビュー記事見たんですけど、アンダーカバーと、GU のコラボレーションについて、なんかもともと GU さんがそのアンダーカバー側にコラボのアプローチをかけたのが2019年の末ぐらいから話を始めて、そこからもう構想1年以上ですよね。そこからいろいろ作り込みしてたので、細部にまでしっかりこだわりが持たれたようなラインナップになってるなっていうのも印象的でしたね。ではですね、続いて今までのところが実物を見てこれおすすめなんじゃないかなとか買ってもいいと思うアイテムなんですけど、ここからがですね、実物を見た結果、今回別に買わなくてもいいかなとか見送ってもいいんじゃないかなってアイテムを自分の目から見て選定させてもらったので、そちらに移っていこうと思います。まず一つ目ですね、アイテムがトップスの方からなんですけど、スーパービッグジップポケットティーになります。アイテムで言うとこちらですね。なんでかっていうと、さっきちょっと触れたところではあるんですけど、胸元にパッチが入ってるんですけど、それにねしっかり GU って入ってるんですよ。なのでこの GU のロゴが入った状態のものを喜ぶ人はそんなに正直いないと思うので、よりそれが前面に出てくるので、商品ページ見るとどんなロゴが入ってるかっていうのが分かりづらいんですけど、結構ね、目立ってました。なので今回見送ってもいいんじゃないかなと思っております。
で素材的にはなんか合成生地というかポリエステルっぽい生地で、あの軽やかな着用感にはなってたんですけど、まあ、わざわざ買わなくてもいいんじゃないかなとは思いましたね。でそこに付随するところで、自分もね事前にチェックしてこれ可愛いかなと思ってたとこなんですけど、わざわざ今回別にいいかなと思ったところで、ジップジョガーパンツですね。アイテムで言うとこちらです。あのね、ちょっと期待してたんですけど、実物を見てちょっと考えが変わったというか、割とその商品のデザインのところで、そのジップジョガーパンツっていうぐらいなので、ジップデザインがフロントの部分に施されてるんですけど、割とね、武骨なジップを使ってるんですよ。デザインを全面出して。なんですけど、素材感が割と軽やかな、ライトオンスな生地を使われてるので、ジップに対してちょっと生地が薄すぎるというか、キャシャすぎるんで、バランスがチグハグしちゃってて、ちょっとジップの重さに負けちゃってるなっていうところを感じたんですよね。なんで、そのチグハグ感が自分的には気になって、でもデザイン的にはね、絶対構成的にはシンプルなんですけど、このジップがメインなアイテムだからこそ、そこが悪目立ちしちゃってるんじゃないかなと、思いましたね。デザイン的には、もうルックス的にはすごい可愛くて。なんですけど、アイテムの全体のバランス感とか、クオリティを考えると、自分は、まあ、値段は3000円なんでね、全然買ってもいい値段ではあるんですけど、まあ、おすすめはしないかなと思ったところでございます。で、次ですね、見送ってもいいんじゃないかと思ったアイテムなんですけど、パイピングシャツ、あとパンツですね。こちらの二方に関しては見送ってもいいんじゃないかと思ってまして、アイテムで言うと、こんな感じですね。こちらがシャツ。で、パンツに関してはこんな感じのアイテムになるんですけど、単純にデザインとして、あんまりかっこよくないかなと思ってしまったっすね。あのね、シャツに関しては、なんかこのオープンカラーのシャツにパイピングっていうですね、この白いラインとかが、縁のところに施されてるデザインのことを言うんですけど、なんかね、ちょっと可愛らしすぎると思いますし、で、フロントにこのリンゴのモチーフがあるんですけど、そこに GU ってロゴがしっかり全面出てるんですよね。なんだろうな、ユニセックスで着ても可愛いかなとか思ったんですけど、割と好き嫌いが激しく分かれるアイテムになるんじゃないかなと思って、でね、今回パジャマのクオリティがすごい高かったんですけど、こことね、逆にそのこのパイピングシャツのこのパジャマとの住み分け感があんまりなくて、なんならこれがすごいパジャマっぽく見えたんですよね、デザイン的にも。なので、これは結構難しいんじゃないかなと、このセットアップのアイテムは思いましたね。自分的にあのリンゴのロゴが入ってなくてもよかったんじゃないかなって思っちゃいましたね。で、次に、見送ってもいいんじゃないかなと思ったアイテムなんですけど、アイテムで言うと、こちらですね。レザーシューズになります。レザーシューズ、今回、お値段に関しては、やっぱ、お求めやすい価格になってて、ピン素材ではあったんですけど、3990円ってなってるんですけど、あのね、割と普通のレザーシューズっぽいデザインだったなっていうところがまず気になったところ。なんで、わざわざ今回 GU とアンダーカバーのコラボレーションってところで、まあ、飛びついて買わなくてもいいんじゃないかなと思ったのと、そもそも最近やっぱ PU の素材っていうのもどんどん質が上がってきてる中で、今回の GU とこのアンダーカバーのコラボレーションが出てる、このラウンド2シューズですねってなっても、ちょっと4000円かな ?4000 円のシューズで PU って見ても、ちょっと安っぽすぎるかなっていう印象を受けました。なので自分的にはまあ素材のチープさが全部出てしまってるところと、まあ、デザイン的にもすごい突起すべき点がめちゃめちゃ激しく出てるわけではないので、まあ、今回わざわざ買わなくてもいいのかなっていうところで見送っていう方に入れさせていただきました。なんですけどね、デザイン的にはすごいシンプルな逆にアイテムにはなってるので、もともとレザーシューズが欲しいよとか思ってる方に向けてはいいかもしれないです。 MA1 ジャケットに関してはね、見送っていいとかじゃなくて注意しなきゃいけないところがあるんですけど、今 GU さんのオンラインページだと背面のデザインとかがあんま分かりづらいじゃないですか。なんですけどこれ MA1 に関しては色によって柄が違うんですよね。これね結構注意しなきゃいけなくて、ベージュにはこちらですね、リンゴの柄が入ってて、リンゴとドクロが混じったような。で、ブラックには魔女ですね、魔女のロゴが入ってて、で、カーキにはミッキーが入ってるんですよ。なんで、カラーによって結構違うので、ここは注意した方がいいんじゃないかなと思います。ちなみに、ベージュとブラックの、そのリンゴと魔女に関してはプリントで、カーキのミッキーに関しては全面刺繍で打たれてたので、めちゃめちゃこれかっこよかったですね。なんで、MA1 気になってる方にしては、カーキ、オリーブカラーのやつを選んでみたらいいんじゃないかなと思います。という感じでですね、ちょっと駆け足になってしまったんですけど、自分の目から見て、今回のコラボレーションラインの中でおすすめなアイテムと、今回見逃してもいいアイテムっていうのをお話しさせていただきました。ちょうどね、この動画が出せてるのは、その販売前日に出てると思うので、少しでも参考になったら嬉しいと思っております。
最後にね、ちょっと自分が気になったアイテム、実物見て、これ買いたいなって思ったアイテムが、さっき言ったパジャマ。ミッキーとコラボのパジャマと、あとね、トートバッグ。このトートバッグに関しても、確か俺の記憶が正しければ、刺繍でそのミッキーの柄が入ってたんですけど、普通に、セカンドバッグというか、お買い物バッグとか、部屋のインテリアとか、そういうものにも全然使えるようなアイテムだなと思ったので、もっと店頭に在庫があったら買いたいなと思っております。明日、販売開始ところで、結構争奪戦が予想されるコラボレーションだと思うので、皆さんで、ね、少しでも欲しいアイテムとか、ずっと待つアイテムとか買えればいいと思うので、頑張りましょう。はい、それでは本日の動画も以上となります。本日の動画ですね、少しも参考などとか面白いと思っていただけましたら、動画の高評価とチャンネル登録の方お願いいたします。はい、それではまた次回の動画でお会いしましょう。さよなら。